今日はキーキャップをお迎えいただいたので梱包していく。ちなみにこちらかわいい。気持ちちょっと倍早う。この4つお迎えいただいた。いつものおまけを準備して食う。これたくさん余ってるからね、なくした。これも教えてくれよ。かわいい。ああ、昼の足が。レジンで作ったおまけもつける。気持ちいい。Thank you so much。なんだよこっちの。4ついけるのかな。ちょっと4ついけなさそう。つがりからじゃなく見てなかった。これうまく剥がせない。どれのついてる方が綺麗。
ちょっとバランス悪い。なんかいい感じ。袋ごめんなさい。いけるかな。ああ。見せてよ。あ、このテープがないやつ。いや、落ちた。これ。今回も長い動画になりやした笑い。最後まで見てくださってありがとな。くまさん。ほんじゃまたな。袋に入れて。バイ。ます。